エントリーナンバー1番、文学部哲学科3年、田代ひろ子です。チャームポイントは笑顔と、こっちの方に出るエクボです。趣味はバレエで、中谷美紀さんが好きな有名人です。エントリーナンバー2番、法学部法学科3年、朝倉佳奈子です。チャームポイントは、口角が少し上がっているところと、肌が白いところです。趣味は、ダンスでジャズをやっています。好きな有名人は、杉本彩さんです。エントリーナンバー3番、文学部哲学科4年の山村ゆり子です。で、チャームポイントは、ここにあるほくろです。趣味は、読書でミステリーが好きです。好きな有名人は、渡辺麻友さんです。文学部教育学科3年、今村そよかです。チャームポイントは黒目と二重です。趣味は乗馬で、好きな有名人は戸田恵梨香さんです。エントリーナンバー5番、文学部史学科1年の千葉海です。チャームポイントは黒目が大きいところです。趣味はアイドルを見ることで、好きな有名人は北川景子さんです。恋愛では受け身ですか、それとも積極的ですか。じゃあ積極的だなって自分で思う人は、手を挙げてください。ね、自分から連絡とかもできないぐらい誘えないし、ひたすら誘う。お付き合いしてもですか。あ、その前。付き合う前、そうですね。なんかできるだけ負担になりたくないみたいな。私だけ会いたいって思ってるの悪いなみたいなことを考えてしまうので、先にかなり受け身だと思います。私はそのあんまりその毎日会ったりだとか、そういうすごい頻繁に連絡を取り合ったりすることがあんまり得意ではないので、こう必然的に受け身になってしまうと思います。はい、付き合っている人にはいろいろとしてあげたくなる方ですか、それともしてもらいたい方ですか。してあげたくなるっていう方、挙手お願いします。してあげたいのは山々なんですけど、できることがあまりにも少ないので、ちょっと引っかき回したかなと思うので、おとなしくしてるので好きにしてくださいという感じのスタンス。付き合っている人に、甘えられる方ですか、そうじゃない方ですか。甘えられる方の方、手を挙げてください。付き合ったら常に甘えてしまうと思います。もう一人っ子なんですけど、あの、遅くにできた子なので、もう両親からそれはそれは可愛がられてたので、それはそれは彼氏にも可愛がられないとっていう感じどっちかっていうと、そうですね、あんまり自分の弱いとこ見せたくないっていう意地を張ってしまう、まあ良くも悪くもそういうところがあるので、そうですね、まあでも、ね、甘やかされたらそれはそれで嬉しいのかなとも思いはします。多分我慢しちゃうと思います。いろいろ言いたいこととかも嫌われちゃうんじゃないかと思って、ちょっとためらっちゃったりとかしちゃうなっていう。私のこと好き？好きって言って。私のこと好きって言って。私のこと好き？好きって言って。私のこと好きって言って。ねえ、私のこと好きって言ってよ。学習院コンテスト2016は11月18日100周年記念会館にて開催されます。皆さん応援してください。